優勝者田中千尋さん、神戸マラソン第4回大会女子優勝者、皆さんありがとうございました。湿度 75%、 北北西の風 0.2 メートルです。
先頭車両を理解しています。藤原川で応援の方、どうぞご注意ください。
やべえ坂。
つい。
らずゆっくり動きましょう。ここまで決まってる。なんですか？集団で走ってたもんね。